冷蔵庫は冷たい空気を作り出している。そう思っていませんか？それ、誤解です。実は、冷たさというものそのものは存在しません。冷蔵庫がしているのは、庫内の熱を外へ汲み出すことです。だから、冷蔵庫の背面を触ると、いつも温かいんです。庫内の熱を外へと運び続けることで、中の温度が下がっていきます。冷やしているんじゃなく、熱を追い出しているんです。続きはノートに